皆さんこんにちは、遠間由美です。さて今回は、私ヒストリーということで、私にとって思い出深い場所、都内いろいろあるんですけども、そこをなんとハンディ片手にオールロケを観光してまいりました。前編後編と2回にわたってお送りしていきたいと思います。では早速まいりましょう。アリュールワイチャンネル、どうぞ。はい、大久保にやってまいりました。おりました。はい、こちらが私が初めて声のお仕事をしたタバックスタジオさんだったところです。はい、はい、今もねちょっと違うスタジオさんになってますが、はい、はい、ここで初めて、まあ、声のお仕事のドラゴンボールのガヤって言って、はい、観客を大勢取るっていう声のお仕事をしたところです。約30年ほど前ですか。そうですね。はい、はい、でタバックスタジオさんは、はもう40年ほどの老舗のスタジオだったんですけども、去年閉鎖されてしまいました。まあ、移転で、ね、移転に、はい、されたので、はい、私にとってとても思い出深く懐かしく、まあ、自分の声の仕事のスタートがここからでした。感慨深いですよ ね、 ですね。一番最初の声の仕事の場所っていうのは。そうですね。じゃあ、この近くに、はい、ここも残念ながらもうちょっとなくなってしまったんだけれども、はい、パン屋さんがあったので。パン屋さん、はい、ちょっとそこも見てみましょう。ぜひ、はい、はい、行きますよ。はい、そのパン屋さんはどこら辺にあるんですか。この通りを渡ってしばらくしたっていうか、まあ、ほんのちょっとしたところにあるんですけども、はい、まあ、割とこの辺ってその食べ物屋さんが多いですよね。ラーメン屋さんとか。あ、結構見かけましたね。そうそうそう、だからちょっとがっつり系になってしまうので、はい、スタジオに入る前にちょこっと買うのはいいかなっていうパン屋さん。すごくね、優しいあのおばあさんがやってらして、はい、この卵パン、あのコッペパンの真ん中を切って卵が入ってるっていうのが昔ながらの。そうそうそう、すごい美味しくて大好きでした。そこ結構通ってたんですか。実は、はい、大久保の駅前にもパン屋さんがあって、はい、もう一軒、うん、そこもないんだけどそっちもそっちもないんですか。そっちもないの、うん、だけどそこはサンドイッチ、はい、うん、そこはね、あの例えばフィッシュサンドとかっていうと、はい、あのそこもおばあさんが作ってくれる、その場でも作ってくれる。あ、もう注文してからその場で。もうじゃ常に出来立ての状態。そうなの。はい、ちょっとシャッターが閉まってしまってますが、ここがそのパン屋さんだったところです。はい、残念ながら今シャッター閉まっちゃってね。え、まあさすがにあの30年、まあ閉まったのは多分数年前だと思うんだけども、時の流れを感じますね。そうですね、はい、やっぱり当時あったものがなくなるっていうのは寂しいですよね。そうだね、ちょっとね。でも多分まあ、新しいものがだんだんできてくるのかなとも思います。じゃあ今度みんなで新しいの探しに行きましょう。パン屋さんね。はい、わ、はい、かりましたじゃあ行きましょうか。次行きましょう。はい、はい、はい、新緑鮮やかな青山2丁目のイチョウ並木に来ています。はい、はい、はい、ここはどうして選ばれたんですか。はい、実はこちらの先、このイチョウ並木がちょうど正面に見えるところのビル、うん、そこが、青鬼プロダクションさんが前にあった場所なんですね。あ、じゃあその遠間さんがその最初初めて、うん、そうそうそう、今はちょっと別のところにあるんだけども、まさに私がお仕事を始めた時におはようございますって言ったところなんです。あ、じゃあすごい思い出深い場所なんですね。はい、はい、ちなみにこっち側は絵画館があります。うん、で、撮影だったり、あのそれこそロケ地写真集とかにもよく選ばれてるところなので、皆さんもしかしたらああここって思ってる方も多いかもしれません。はい、はい、じゃあちょっと行ってみましょう。はい、はい、もう本当に気持ちいいところですね。ね、やっぱりね、緑がすごいあると
心癒されるじゃない。癒されます、はい、でこれ、それこそ春夏は鮮やかな緑なんだけども、秋になるとそれはそれで黄金色になってすごく綺麗なのね。すっごい綺麗だと思います、うん、ロマンチック で、あとはそうまさにイチョウなので、パラパラパラってその黄金色のもうなんだろうな、蝶のように舞う姿がすごいロマンチックだよ。ただね、匂いはちょっときついです。そうですね、結構落ちてます。銀杏たまに落ちないイチョウもあるんですけど、ここ落ちるんですね。あ、あるの？たまにあります。なんかあんまり落ちてない銀杏、落ちないよう匂い対策のためにと。へー、すごい綺麗ですよね、うん、じゃあここの道を毎日歩いて、で毎日とか行くとき歩いて、実は、まあ、とても素敵なところなんだけれども、ここの前に246号っていう、まあ、大きな通りがあって、実はその地下鉄を降りるとその通りを歩いて事務所まで行くのね。だから実際この通りを歩いて行ってるわけではないんだけども、とはいえ、まあ、事務所でその仲のいい友達と待ち合わせをして、じゃあ今日はゆっくり一応並木通って帰ろうか、あ優雅そこでガールズトークなんかをしようかっていうことはあります。そうなんですね、うん、じゃあここでいろんな話をした思い出だったり、そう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 、いっぱい詰まってるんですね、うん、割とね。であとはやっぱりまさにこの正面に事務所があったので、事務所の窓から四季折々のこのイチョウ並木を見ることができて、はい、実はそこの窓から見るここの景色、私は大好きだったので。じゃあ今節目節目じゃないけど、いろんなイチョウ並木とともに記憶されて。そうだね、うん、だから、ま、事務所がお引越しをする前に、じゃあ最後だからって言ってイチョウ並木を撮ろうかって事務所の窓から撮ったショットもあるので、それはちょっとインサートでお見せしたいなと思います、はい、見せていただきたいです。本当いい場所に事務所があったんですねで、はい、じゃあちょっとパンをしてもらうと分かると思うんだけども、はい、正面にちょっとこう茶色っぽい、はい、細長い建物があると思うんだけど、はい、あそこにですね。あそこ何階になったんですか。最初はね、2、3、4階だったかな、うん、でもやっぱりスタッフさんとか役者さん増えて、最終的にはそのさらに上ぐらいまで。そうなんですね。じゃあここがスタートの、そうだね、お仕事をするスタートでした。はい、ありがとうございます。はい、お疲れ様でした。はい、はい、初ロケトップバッターどうでしたか。とても緊張しました。ちょっと今も緊張してるんですけど、もうあっちの方が緊張してたと思います。もう来た時から緊張してましたもんね。そうですね。ここで難しかったのが、歩きながら撮るっていうのがものすごく難しかったんですよね。この中後頭部だけ撮っても仕方ないじゃないですか。そうですよね。やっぱこ、トマさんを撮らなきゃいけないんで、そこもちょっと気を使って。初めてカメラ持って撮影っていうか、こうハンディで撮影だったので、すごい難しそうだなとは見てて思いました。でもそれを1回目で見させてもらってからの青山2丁目だったので、私は、はい、ちょっとすごい、あ、こういう風に撮るんだって思いながら撮ってたんですけど、はい、青山2丁目は気持ちいい場所でしたよね。ですよね。イチョウ並木、木漏れ日がすごく気持ちよくて、はいはい、すごい緑が綺麗で、なんで今度は紅葉のシーズンに、はい、みんなで行けたらなと思います。いいですよね。インスタントなの一応ちゃんと生で見たいなと思います。そうですね、はいはい、ではこんな感じで前編をお送りしました。はい、はい、後編はどこに行くのか、はい、お楽しみにしていただければと思います。はい、それではいつもので締めましょう。はい、はい、登録お願いします。